INTP の恋愛の動画を上げたじゃないですか、はいはいはい、コメントがたくさんいただいてですね、はい、そこでなんかもう、あ、僕の中でベストアンサー賞があったんですね、はい、あ、じゃあ今見てくださってる INTP の方に向けて、うん、ちょっと聞いてみてもいいですかね、はい、この INTP に近づくには、はい、っていう動画を上げたんですけども、うん、まあ、ありがたくもこの私たちの動画では、はい、あの花火が上がるものになったんですけども、うん、この動画の中で、うん、僕がそのクラスで一番、はい、まあ、クラスで一番っていう言い方が良くなかったのかもしれません、はい、要はみんながかっこいいとしている人が言ってきたら振り向くかっていうのを議題に挙げたんですね、はい、で僕だったら、うん、この自分が他に好きな人がいてもみんなが可愛いって言ってる子が、その時は好きじゃなかったけど、うん、みんなが可愛いって言ってくれてる子が告白してきたら、うん、僕は行っちゃうよ、 INTP さん行くっていうのを聞いたんですよ、うん、の動画でな、中には僕が INTP も行くんだろうって受け止めた方もいらっしゃるようで、うん、はい、僕そんなこと思ってないよとかって思いながらも、うん、はい、あ、どんなコメントをいただいたかというと、周囲の好きな子ランキングまとめが、はい、自分の好きな子ランキングに影響するか否か、うん、という話ですね、うん、っていう、まずまとめてくださって、はい、がっつり影響されるミーハー派、うん、多少影響のあるバランス派、はい、全く影響されないフェチ最強派、うん、ちょっと掘り下げても面白い話かもしれないですね、はい、っていうコメント、はい、ありがとうございます、はい、回答じゃなかったですね。それそういう意図でした。僕はそういう意図です。そういう意図だ、そういう意図だったんですか。僕多分その辺をどういう意図ですかっていうのをずっと言ってたと思うんですよ。あ、僕の中では、うん、僕は好きになるけど、うん、INT、うん、人の評価が影響するかって話ですよね。っていう話なんですかっていう話を多分してたと思うんですよ。みんなが可愛いっていう子だったら行くんでしょっていうのと、うん、みんなの評価が自分のランキングに影響するのかって話。いや、僕は付き合うかって君だ、はい、INTP だったらただ可愛い子に告白されたら好きな子が行っても行くんでしょって話なのか、うん、他の人のランキングが影響するのかっていう話は別の話だと。別の話なの。はい、それ同じ話ですよ。同じ話じゃないです。僕の中では別なので。何が違うんですか。影響はしないです。可愛い子がいたら行くかもしれないけど、自分が可愛いって思ってる子、学年一番だったら自分も可愛いって思ってる可能性はあるじゃないですか。あります。で、自分が可愛いって思ってる子、すごく可愛いって思ってる子に告白されたら行くかもしれないですよねっていう話なのと、自分の中では可愛いと思ってないけどみんなの評価はすごく高い、この子に告白されたら行かないって話じゃないですか。でも生活を考えるとね、はい、そんなことあります。ありますよ。芸能人とかでもあの子可愛いっていう子、ってあるじゃないですか。でも可愛いの部類には入ってるじゃないですか。可愛いの部類には入ってても、だから自分のランキングに影響するかって話ですよね。自分のランキングには影響しないって話です。でもその子が好きって言ってくるんですよ。だからランキングには影響しないって話ですよ。でも、好きじゃなければ好きじゃないし、好きだったら好きだし、あ、じゃあ僕がしたい話はランキングじゃないって話ですね。そう、結局自分がそうやって言っててもなんかちょっと可愛い、いいなって思ってる子に告白されたら行くんじゃないのっていう話がしたいのかなって僕は受け止めたんです。あ、で僕はそっちの話です。はい、僕がしたいのは要は、はい、INTP さんに近づくための動画を作りたいって思ってるので、はいはい、要はそういう相談を受けるじゃない、はいはい、そもそもの発端がそういう相談をたくさん受けるので、うん、はい、もう回答としてね、はい、もうこれですって自信を持って、はい、上げられる動画、はい、それでも関係ない気もしますけどね。だってもうそもそも評価じゃないですか。ちょっと今日はコメントを読む、はい、あ、でもちょっとそれ、はい、後で置いておいてください。はい、でまた INTP ですが、恋愛は脳内の快楽物質が関係しているので、うん、魅力や才能があり、うん、容姿が良いなど性的魅力を感じる相手から告白されるなら喜びます、うん、逆に全く魅力を感じない相手から告白された場合は特に何とも思わないでしょうと、うん、ただ INTP がモテるとはそんなにモテるとは思いませんが、
私は他のタイプの方が魅力に映る。私にとって恋愛は単に楽しむためのものであり、人生全体においては主要ではない、うん、将来結婚を考える場合、相手を見つけることもあるかもしれませんがと。恋愛は性欲や快楽に浸ることだと思います、うん、人間性を高めるなら他の人間関係でも可能。もちろんに一生懸命な恋愛もしましたが、私にとって恋愛以上に存在重要なものも存在する、うん、ただ究極的に話が通じる相手がいると違うのかもしれないって思いますと。あ、この辺ちょっと N っぽいですね、うん、ただタイプ論自体は星占いみたいなものだと思ってます。あとはコメント、趣味とかでも同じじゃないですか。人気のある作品とかゲームとかレジャースポットでも何でもいいんですけど、人気があるからといって自分が楽しめるかどうかは別問題でしょうと、うん、一緒にいて落ち着ける相手ならぶっちゃけ周りの評価なんでどうでもいいですと。で、僕がこれだ、はい、ベストアンサーだって勝手に思ったのが、はい、INTP ですと、うん、何の関係値もなく、うん、外見が学年1位の相手から告白されたら、うん、INTP さんはなんで自分を、うん、って警戒する気がしますと、うん、周りからいいなと言われて多少の優越感を覚えることもあるかもしれませんが、うん、結局は話をしてみて話が合うかとかライフスタイルの価値観が合うかを重視すると思います、うん、はい、いくら相手が美男美女でも自分の時間を不必要に奪っていく相手はストレスが溜まってある程度ある日突然音信不通になるかはっきり鬱陶しいって関係を切るかもしれませんと、うん、相手が学力やユーモアセンスが1位の人だったら、うん、どうしてこの人はこんなに面白いんだろうと友人として心を開く可能性は高いと思います、はい、これなんかちょっとアドバイスっぽくないですかあの、はい、学年1位を目指せですよ勉強で、はい、だと、うん、要は恋愛にうつつを抜かしてる場合じゃないですねかもしれない、はい、アドバイスとしてはでもなんかあこれがで、あこの ISTP の自分も警戒しますわらなんて、はい、あの同意を得てるんですけどこれだなって思ったんです、はい、ベストアンサーアプローチをするときに、うん、話の面白さとかを磨いて軽薄な部分とか、はい、バカっぽいところは、うん、見せない方がいいですよって、はい、わかんないですよねって僕は思いますけどね。あ、いいね、N、いいね、どうぞどうぞどうぞはい、いやまあそういうとこですよ。恋愛なんてそういうもんじゃないですか。そう、理屈じゃない。で、僕も今日これを喋ろうと思いながら来るじゃないですか、はい、うん、でもこの人間ってこの顔が左右対称である、はい、はい、左右対称の人間はいないんですけど、はい、左右対称の人を人は美しいって思うんですよねっていうのを見たことあるんです、はい、でそれってこの遺伝子レベルで強いってことじゃないですか。わかんないです。あ、遺伝、こういう遺伝子を残したいとした時に、はいはいはい、なんかそういうのを選ぶのって普通ですよね、うん、まあ、強い人、うん、強い人、はい、遺伝子をこういう人と残したいっていうのって本能じゃないですか、うん、はいはい、だとそういう自分もいますよねっていう方が INTP っぽくねえかってあ、どういうことですか。いや、 INTP ですよね。そういう人もいますよね。価値観、はい、で、あのそういう考えもわかる、うん、だって P だもん、はい、決めつけないんですよ、はい、あらゆる可能性はある、はい、論理的に考えれば、うんうん、っていう人の方が INTP っぽくねえか、要はなんかその警戒しちゃいます、うん、でも、うん、私は人間ですから、うん、そういうその本能的に、はい、遺伝子的に、うん、そういう強いのを残したいっていう自分もいるかもしれません、はい、っていう人が INTP っぽくないかなとかって、はい、思いながら今日来ました。はい、で隊長がその分かんないですけどねっておっしゃったので、まあ理屈じゃないですよねって話ですよ。恋は、恋愛は、恋愛はまあ人、人間関係、はい、やっぱりこの自分のことを思ってくれてなければ好きにならないじゃないですか。
ないがしろにするような相手、いくら賢くても自分のことを見てくれない、頭が良ければモテるみたいな話ですよね、さっきの話だと。あのね、アプローチするときに、はい、そうやって見せろっていう話をしました。はい。でそのためには学年一番みたいなとか、まあユーモアを磨くのか、はい、学力を磨くのか、うん、がアプローチの鍵だっていう動画を作ろうとしてました、はいはい、だからそこじゃないんじゃないかなって話ですよ。相手を見ること、好きなら相手を見ることじゃないですかっていう相手のことを思うことからじゃないですかっていう。相手のニーズ、相手のニーズ、ニーズじゃないかもしれない、気持ち。そうやってどうやってアプローチします？アプローチの問題じゃないって話ですよ。アプローチが必要。多分近づきたいっていうニーズに対して、はいはい、僕は、うん、動画を作ろうとしています。だから普通に近づくだけでいいんじゃないですかって話ですよ。なんか変にアピールするのが良くないんじゃないかなって話ですよ普通に人間関係を築いていきましょうみたいな話じゃないですか。こっちを見てみてじゃなくてと思いますけどねアプローチするから警戒するわけじゃないですか。でもだってアプローチしたいっていうニーズがあるんですもん。だからもう徐々にゆっくりみたいな感じじゃないですか。人間関係を構築していきましょうみたいな。で知的な会話が楽しめるようにとか、そういう人だったら知的な会話だし、あだとそれかもしれないですね。知的な会話です、求められるのは知的で、それが人によって違うんじゃないかって話ですよ。ユーモアだっていう人だったらユーモアじゃないですか。その知的も種類があるわけじゃないですか。知的は大変ですね。そうで、そうなるとどのところ、この人の趣味はどこなのかみたいな、好きなアニメの話をするのか、映画の話なのか、なんか物理の話なのかいろいろ違うじゃないですか。どこに、はい、彼ら彼女ら INTP ピープルが興味を持ってくれるかなんですけど、でそうすると、まあ、相手を観察することからじゃないですかって、相手をちゃんと見ることっていう話ですよそうなるとまず僕の主観だと、はい、僕から話しかけるんですよ大体、はい、あのアプローチは僕からなんですけど、はいはい、この引っかかるところがないと山登りできないじゃないですか、はい、引っかかるところを探すのがあるじゃんって話ですよ多分。でそうで引っかかるところを探すのに、はい、これがアプローチですよね、はい、どうやるといいですよって、うん、っていう時にユーモアって大変じゃないですか。難しいですね恋愛のアプローチは、はい、だからその辺をちゃんと見ていくところじゃないですかって話です。アプローチの前に自分で観察して仮説を立ててから確認してくれと言いたくなりそうな INTP 、うん、それもそうですね。アプローチの前に自分で観察して仮説を立ててから確認してくれ、うん、でもね僕思うのは、はい、うん、INTP の人に対してね、はい、こういうアプローチの仕方ってあると思うんですよ、うん、僕が INTP だと思ってる人の前に、はいはい、パッて座るじゃないですか、はいはい、教室の前の席に、はい、T さん T さん僕は1週間君を観察してきて、はい、この仮説を立てたと、はい、僕は今から君に告白をしようとしている、はい、で仮説を立てたから、うん、どうか話を聞いてほしい、はい、っていうと、はい、INTP さんは、はい、この人面白いと思ってくれるんじゃないかなっていうのは分かんないです。思ってるんです。紙一重ですよ。この人キモいと思われるかもしれないアンサーチェックこれね、はい、だから前の時も、うん、その INTP さんが、うん、その先に結論を言ってくれって言ってるのに対して、うん、じゃあ僕は君にこれから告白をします、うん、もうそれ好きですでいいんですよ多分。ポイントが3つありますっていうことでいいんですかっていうのを返したんですけど、はいはい、INTP の人にはありだなって僕の中ではなったんですよ、うん、これ絶対面白いって思ってもらえるよなって。まあ、言い方かもしれないですけどね、冗談っぽく、ね、ユーモアで言う、うん、それは捉え方、捉えようによってはユーモアです、はいはいはい、捉えようによってはストーカーですもんね。だから、はい、やり方を間違えると大失敗ですけど、はいはいはい、INTP だって思ったんだとしたら、うん、このやり方はありだなって思ってるんですね。あ、GT さんありがとうございます、はい、個人的にはとても面白いです、はい、話を聞いてみたくなると、はい、これそもそもの人間関係があればだと思うんですよね、はい、じゃあでも僕はいや全く知らない人が
1週間あんたを観察しました。でも僕の中で今僕のコントの中では同じクラスです、はい、だからある程度、はい、キャラクターは僕のキャラクターは伝わってるはずっていう関係性は持ってると思ってます、はい、関係性があれば聞くかもしれない。 2,3 ことは喋ったことある。 2,3 ことおはようとか。そこで告白したら失敗するんじゃないですか。でもなんか2学期夏休み明けぐらいで、はいはい、僕のことは大体伝わってるっていう人間関係を、学園祭前ですよ、学園祭前、人間関係を構築しましょうって話だと思うんですよね。で構築したいけどなかなか喋れないから、はい、うん、話しかけたらいいんじゃないですか。でも話しかけていきなり話しかけても INTP さんは釣れないんですよ。でそういうところでそう観察ですよ。あなたこういうの好きなんだよねってとこじゃないですか。あ、だとすると、はい、分かった、はい、段階を踏めですね、うん、あの告白の前に一回、はい、アプローチのためのプレゼンですよ。はい、あ、そうですよ。あ、今プレゼンをちゃんと聞いてくれる状態にしてからのプレゼン、はいはい、でプレプレゼンもあるじゃないですか。プレプレゼンもありますよ。一回プレプレゼンをさせてくださいと、はい、ちょっと喋りたいと思ってるから、喋、うん、りたいと思ってる、はい、あなたに向けてのプレゼンが必要ということですね、うん、はい、で今観察してきて、はい、あなたが好きだと思うものを3つ考えたと、うん、話を聞いてほしいと、はい、あなたはこれが3つこの、はい、これが好きではないか、うん、仮説を立てた、うん、で違う違う、はい、ってなったら、うん、じゃあまたちょっとまた来るねって、はい、これこの辺ですねでも周りくどくないですかそれの方が。でもこれでちょっとずつ堤防を作っていくんです普通におはようから入っていけばいいんじゃないですか。あとニーズが分かんないじゃないですか。で会話じゃないですか日常生活。あ、ただのエキセントリックのやつですねはい、わかんないですよ、そういうのが好み。でも僕は INTP さんそういうちょっとエキセントリックな方が好きなんじゃないのっていう見方もしてるんですね、はい、まあそれはあるかもしれない。僕は INTP ではないので、はいはい、S なので、はい、そんなエキセントリックなやつは嫌だはい、嫌だっていうかもうだから何ですよああそうですね、はい、そうですね、はい、あ、だから何の気持ちはわかります、はい、あ、で、はい、だから入りもありますよ。今の入りできたら、はい、まあ、何ってあなたこの1週間観察してきたらちょっとやめてよってなります。言い方が良くないですってそれで、さっきの言い方ですよあ、だから入りもあるって話ですよ。あ、なんか笑わせてくれる雰囲気で枕がいるからね、はいはいはい、周りくどく分かりにくく言われるよりは観察しました行きますの方が面白いかもしれないと、うん、興味は湧くが警戒をしますと、うん、だからこの僕の中では回答、うん、この INTP へのアプローチの回答としては、うん、ちょっとアプローチプレゼンをやれですよ。分かる。でちょっとユーモアを気取れ、はい、うん、これしかないなって今、うん、だって今もうちょっと やってみたくなってますもん INTP さんに。はい、